サッカー中継の時間がやってきました。今日は好戦に恵まれたおかげで白熱したゲーム展開が予想されます。グループステージ準決勝と勝ち抜いてきた実力のあるチーム同士の戦いです。こちらが先発メンバーです。4-5-1のフォーメーションです。トップの選手が攻撃の鍵を握ります。ヨーロピアンインターナショナルカップの決勝は現在前半です。このプレーシーズントーナメントを制するのは果たしてどちらでしょうか。福西さん、ここまでの動きはどうですか。レベルの高い攻防になっています。さすがに決勝まで進んできたチームですね。いきます。うまくつないでいましたが、ここでボールを失いました。素晴らしいボールです。スルーパスを狙ったガブリエル・ジェッツ、キーパーが止めましたがボールは生きています。キープに苦しんだのか、相手へのパスとなってしまいました。前に出しましたが気を抜けません。うまくボールを守っています。プレーオンです。リードを奪えるか。これはキーパーのファインセーブ。中に入れた。いい位置です。ファイサル・ファジ狙える位置です。来たか。ゴール、ゴール決まった。先制ゴール。おっと、裏へ出した。打ってきましたが大きく外れてしまっています。ボールを奪われました。シュートを打った。ダイビングセーブで止めました。切り込んでいきます。マジョルカ、チャンスになるか。決めれば同点。入った。同点弾です。ディフェンダーのプレッシャーをものともせず決めてきました。何人でマークすればこの選手を止められるんでしょうか。別のアングルからご覧ください。ジェズスが狙うか。ゴール。素晴らしいゴールを奪いました。いい時間にリードできましたね。ここからの試合展開に注目しましょう。あそこで打たれたらキーパーはなすすべがありませんね。この角度からも見ましょう。サイドにはスペースが。タックルを受けています。ジェズス、ここで決められるか。入りました。試合はまだ中盤ですが、さらに点差が開いてしまいました。これで2点差です。ディフェンダーに囲まれていましたが、それでもボールを奪いました。それが逆にキーパーからボールを隠してしまったのかもしれませんね。
違うカメラから先ほどのゴールをご覧ください。トラオレ、パスを2人で交換します。突破した、これを止める、なんという反応でしょう。素晴らしいセーブでした。見事でしたね。チームの中心として働いていましたよ。グラデル、あっと PK です。チームは2点を追う展開でしたが、ここは1点返すチャンス。 PK になりましたが、カードは出ないようですね。判定は PK となりましたが、確かにカードは出ていないようです。これはポストに弾かれたか、追加点とはいきませんでした。攻撃のオプション、絶好のチャンス、ゴール、1点差となりました。さっきから監督もせわしなく選手に指示を飛ばしていますね。ここからどうするのか。ボールは相手に渡りました。やりました。ヨーロピアンインターナショナルカップ決勝で勝利しました。いやー、素晴らしいですね。サッカー選手として最高の瞬間です。そして最後にタイトル獲得の記念撮影です。選手の顔から喜びが溢れています。出来上がった写真が楽しみです。